ああ、大人のお姉さん。なあ、パンツ。俺が気になってるのはその君の海パンなのさ。脱いでるじゃねえ。え、なに、脱ごうぜ。脱ごうぜがいる。こんにちは、宿の喫茶です。さあ、今日もポケットモンスターシャイニングパンツ。ちょっと待って、人が喋っているのに、ヒカリちゃん。ヒカリちゃんどうしたの？前回はここのジムで格闘のね、ジムリーダーに勝ったところですよね。で、今回そっからスタートというような感じだと思います。実に2週間ぶりぐらいの収録ですからね。ここお願いがあるんだけど、うっかり落としたポケモン図鑑、マジか。大事じゃねえか、それ。はい、倉庫の前で待ってるからね。絶対にお願いだよ。一方的だな、ヒカリちゃん。自転車で来ればよかった。あー、いた、いましたね。取られちゃって、で、なんだろう、返せって絡んでんのかな。はい、じゃあ行きましょう。あ、ハコくん、お願いがあるんだけど、あれ、さっき聞いたよ、それ。はい、一緒に戦って。ちょっと待って、うん。戦うのは聞いてなかったなぁ。取り返しに行こうみたいなのを聞いたけどね。けい。いやぁ、ピッピも積極的に戦ってくれる。そして履き心地がレベル31にアップ。久々に見たけどすげえ格好だな、こいつら。オリジナリティが強いな。さあ、そしたら、畜生弱いポケモンだぜ。ポケモンが弱いんじゃねえよ。あ、これポケモン図鑑はもう、あ、早いな。もう返してくれるんだ。野茂瀬に運んだ、例の物なんだろう。銀河団、どうなんだろう。あ、やっぱ七カマド博士、厳しいんだね。いや、銀河団、そんなあれやん、白昼堂々街の中で見かけちゃいけない存在ってわけでもなさそうだけどね。野茂瀬シティに行くつもり、大湿原。湿原か。いいな、水ポケモンいたらいいな。さあ、野茂瀬ってどこだろう。で、倉庫でなんか次あるんかなって思ったけど、なんもなさそうね。一応入ってみる？一応。こんにちは。やや、どうしたことだ。どう見ても銀河団でない。しかも、お子様が来てるぞ。あ、こんにちは。私ね、白王と言います。あの、白王の白はパンツを履くの白ですね。よろしくどうぞ。あれか。はいはいはい。なんか知らんけど、作ってるんだろうな。空を、おっと。空を飛ぶ。はい。お、やった。はい、ありがてえ。これは便利だな。でも、どうなんだろう。今まで秘伝使ったら、ビッパが来てくれたじゃないですか。野生のビッパが。さすがにビッパ空飛ばないと思うんだよね。さあ、で、じゃあ、早速使ってみる？使ってみちゃう？そう。忘れてた。博士だでもね、これ、トランクスに進化したんで、やっぱニックネームも変えたいですからね。そういうわけで、じゃあ、使ってみましょうかね。あった、空を飛ぶ。え、これでいいの？ああ、オッケー、いける。どこだったっけな、生命判断士のいるところ。ああ、なんか、知らん奴が来た。野生のビッパが手伝ってくれたとかっていう、あれもなしに、何もなしになんか急に知らん奴が出てきた。これタウンマップから空を飛ぶで移動できるんだ。これは非常に便利。そして、またなんか知らん奴が俺を連れて行ってくれる。何なんだろうね、彼はね。そしたら、待って、一旦タウンマップ開こうか。野茂瀬シティへ行くらしいんだ。で、野茂瀬シティってのがここらしい。まあ、何があるかちょっと今んとこわかんないけどね。で、あれなんか、湿原がどうのこうのっていうのは、ああ、ここら辺かな。この辺が湿原のエリアなのかな。よし、じゃあそっちで。いや、水ポケモンいたらいいな。うち今水ポケモンいないからな。こんにちは。あなたは一体誰？あやはってて何にもないよ。はい。一人で岩を掘り続けている遺跡マニア。そいつも楽しみだな。そういう人にも会ってみてよな。
さて、失言とのことで、あれ、あ、そうだ、ほら、あんた、これはサイキッカーとか、そんな感じかな。よーし、オッケー。対戦始まったから喋るのやめちゃった。あれ？これもしや進化？あ！ハクバードの様子が、ハクバードが、なんだっけ、なんか、またあれだよね。ちょっと一回り大きくなるような、そんな感じの鳥になるんだよね、確か。あ、こいつ、さっき俺を連れてきてくれたやつ。お前だったのか。ハクバードはハクホークに進化した。はい、じゃあこれまたニックネーム付け直さないとね。猛禽ポケモン。なあ、ホークだもんね。翼と足の筋肉が強く、小さなポケモンを掴んだまま楽々と飛ぶことができる。なるほどね、これは。いや、かっこいいな、なんか、おっしゃらせ、インファイト。え、格闘タイプなの君。君、格闘持ち？インファイト格闘だよな、そうだよな。防御特防が下がるけど、これでも一個持っときたいな、どうしよう。翼で撃つがいらないか。翼で撃つがいらねえな、よし。いやー、これは嬉しいな。で、またニックネーム付け直さないとね。で、そう、ニックネームはあれだ。変えましたよーってのをお見せしてなかったですね。トランクス。まあ、これはもう皆さんご存知だったと思います。で、レントラーにもね、ニックネーム、新しいのを与えてなかったんで、まあ、透けて見えますからね、レントゲンは。スケパンという風なお名前になっております。ハクバードも名前をね、変えてきました。まあまあ、皆様の視聴者さん予想通りハクホークですね。これ多分ノーパンだったら履かないホークとかなんだろうね。さあ、じゃあポケモンがね、さらに進化したところで、まあ、さらにね、新しい、おっと、スペシャルガード、まあいいや。どんどんね、やっぱり新しいポケモンを見つけていきたいですからね。おっと、これは、表か裏か、勝つか負けるか、履いているか、履いてないか。一発勝負といくぜ！こいつはギャンブラーかな？そしたらね。あ、ギャンブラー、かっこいいな。すげえイケメンじゃん、ギャンブラー。なんか、今までのギャンブラーってなんかすげえ、酒に溺れたような、そんな面を、ハクホークかっこいいな。オッケー。これあれじゃね？ギャンブラー、なんか、あれだね、スパイやってそうな、そんな見た目してますね。戦闘変えとこうか。やっぱりね、履き心地がちょっとレベルがね、今、他と比べて低いんで、履き心地に積極的にね、経験値を振っていきたい。なぬ、君はポケモン図鑑を持っているな。これはあれかな？コレクターかな？あ、ポケモンコレクター、レンジ。オッケー。図鑑が羨ましすぎて、図鑑持ってないんかな、この人たちはね。やっぱ博士に気に入られないとダメなのかな。で、これはこの先になんかアイテムとかあんのかな？そういう感じの場所っぽいですよね、柵立てて。あ、お姉さんにポケモン教えてくれるかな？お姉さんか。あー、大人のお姉さん。あー、パンツ派手そう。なんだかんだ強かったな、大人のお姉さん。なんか、ミノマダムだったっけ？初めて見るポケモン一匹しか連れてなかったけどさ。回復しましょうかね。いい傷薬をね、随分買い込んでいますからね。さーて、あと待って、これ待って、これサイキッカー。これ多分サイキッカーなんで、スケパンをお見せしましょう。いや、スケパンをお見せしましょうってそういうあれじゃないんで、ね。そういうあれじゃないんで、安心してください。履いてますよ。はい、オッケー。そういや、さっき俺、なんとなくさっとね、何も言わずにこう、履き心地引っ込めてっていうか、ね、変えましたけど、ちゃんと意図伝わってるかな。履き心地だと、サイキッカー、ゴーストタイプ出してくるんで、なんで履き心地だと決定打がないんですよね。で、スケパンだと、噛みつく持ってるんで、なんでゴーストタイプにも、あと、エスパーかな？あれ出してくんの。サイキッカー出してくんのは。エスパーにも有効打持ってますよって、そういうことですね。いやー、この戦いでね、スケパンがレベルアップしてボルトチェンジを覚えました。で、俺も一つ学んだことがあって、
毒のトゲ持ってる相手に対して、一回直接攻撃して、毒にならなかったからって、持ってないわけじゃなくて、あれ確率みたいね、毒になるかどうかってね。待って、立志湖のほとり、これはどこだ？さっきのとこまだ探索不十分でしょ。遺跡マニアの穴。ああ、あなたが噂のね。はい、みんな僕のこと遺跡マニアと呼ぶよ。はあ。とにかくなぜだかここを掘っていくのさ、なぜなんだろうね。アンノーンが出るんだ。競争？はい。はい。あ、これ俺がアンノーン捕まえたら多分こいつも掘りすって、お穴を掘るべ。こいつも多分、あれだろうな、アンノーン捕まえるごとに進んでいくような、そんな感じのシステムなんだろうなって思うよ。なんか戻ってみたけど特に変わったものもなかったんで、また進んでいこうと思います。で、ポケモンもね、なんか、出現的なところでね、って思ったんだけど、でもここ多分、まだ出現じゃなかったんだよね、さっきのとこ。なんかポニータとか、あとゴローンとか、なんか全然、その出現関係ないような、むしろ出現苦手なんじゃねみたいなやつばっか出てきたんで、まあ野生ポケモンとの新しい出会いもなかったですね。ルームキー。あーらあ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 ら、大変ですな。待って、ここは何投げ下シティ、へえ、どこだろう。なんだなんだ、これは何なんだ。レストラン七つ星。七つ星？あ、違う、あれは、博士はあれだ、七かまどだ。あらゆるものがごっちゃ、うわ、すげえ。おしゃれー。お食事だけでなく、ポケモン勝負もお楽しみいただいております。雰囲気どうなってんだ？このしっとりしたところで、ポケモンバトルすんの？ほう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 、おっと、コンビ。あ、2対2のバトルとかあるんだ。ちょっと、今回はいいかな。またちょっと、収録外でレベルアップしたい時にここに来ようかな。ここは、なんだ？どういう場所だ？マップ見てみようか。なんだ？あ、リゾート、あー、なるほど、なるほど。あれか、なんか、離れのやつか。なるほどね、そういうこと。OK、わかった。で、ここで、お客さんがいるんだね。はいはいはい。ゴミ箱の中見たいんじゃなくて話しかけたかったんだよ。運命が変わる。おっと、お近づきの印。はい。ありがとうございます。マサマシン92なんだろう。トリックルーン、あー、なるほどなるほど。そうね、でもうちのパーティーはね、なんか素早さ高いのと低いのとどっちもいるからね。なんか一概にどっちっていう風に言えないもんね。あ、脱いでるだ。あ、違う、脱いでるじゃねえ。え、なに、脱ごうぜ。脱ごうぜがいる。チャンピオンに勝てたら、忘れそうだな、俺。で、こっち。地からじゃないのね。え、どっから行くんだろう。なんか街に入りたいんだけどな、俺。次の街を目指したいんですが、ね、もう結構収録時間押してるからね。ここはストーリーして、あっと待って、なに、あなたは一体なんだい？君、この先の内差しやすは、あ、そういうこと？あ、なんだ、行こうとしたら止められるパターンね。ってことは、え、待って、こっちからはいけない感じ？これ。ノモセシティとやらは。足跡博士の家。待って、なんか知らんものがある。どういうことだ？こっちからはなんかいけないようになって、この先は何なんだろう？湖を守るため。湖。待って、こっちの方に、でも行ける場所ある？なんか。いけないよね。こっちも通れませんよと。あ、なんだ、普通に通路あるじゃん。こんにちは、あなたは一体誰？あ、これホテル？ポケモンにとって現れる王子様。ああ、なるほどなるほど、そういう世界観なんで。お、ありがてえ。ありがてえ。そう、こういうの欲しかった。で、
通路でもあるんだね、これがね。赤いかけら。はい。何なんだろうね。あ、こっちのあなたは一体何？大海原を前に僕は静かに佇む。だって僕はお坊ちゃま。海よりも海辺が似合うんだ。よく、あ、じゃあ海すげえな。え？ちょっとなんか、この主人公のこのデザインと海のグラフィックとがあってね。あなたは観覧なくし。あ、待って、でも俺、あ、待って、なんかまた脱いでるじゃない。あれはヌゴーゼルなのかな。あ、見つかった。ねえ、いいでしょ、この浮き輪。浮き輪よりも、俺が気になってるのはその君の海パンなのさ。この海パン小僧がカラナクシってポケモン出してきたんですけど、カラナクシなんか青いやつとピンクのやつとかいました。ようわからん。これはなんだい？あ、足跡博士の家。足跡博士とこんにちは。足跡博士ってかなり癖が強そうな名前だけども、ポケモンというのは足跡を見てみれば何を考えている。え、マジでそれすげえな。太巻さん。ミミロル、あー、履き心地のことね。はいはいはい。歩かせてみて、ポケモンにあんまり優しくない人もいるって言うけど、履く方はどうなんだろう。履き心地のこと大事にしてくれるかな。いろんなところへ連れて行ってくれるかな。友達になれるかな。と、あ、履き心地、そんなことか、っていうか、めちゃめちゃわかるな、足跡から。太巻さんすげえな。そんなんがわかるんだ。でも、じゃあまだあれだね。俺は、やっぱり履き心地の信頼を得てはないと、そういうことなんだろうな。これからね、仲良くなっていこうと、そういう段階なわけですね、我々は。甘い香りがする。あー、なに、これなんか塗ったら。明日の朝にはいっぱいポケモンが捕まえられますよ、みたいな、そんな感じかな。で、そろそろ街に着くんじゃない？あ、これゲートだよ。ゲートでしょう。砂浜を歩くと足跡が残る。それが嬉しいのは人だけでなくポケモンも同じようだな。ポケモンも足跡つけて喜んでんのかな。トブラシティからここまですごく遠かった。いや、ほんと遠かった。もう40分やってるからね、俺今日40分、もうすぐ45分、ポケモンやってるよ。これがノモセシティ。ここでまたなんかもう一悶着ありそうな感じなんだろうな。大湿原、展望台ゲート。あ、大湿原ってここにあんのか。なんだ。じゃあどうしようかな。なんか、看板で、そう、街の紹介してくれる看板、これかな。街の紹介看板が見たいんだけど。ここはノモセシティ、大湿原と生きる街。はい、ということで、今回ね、なんか、ほぼほぼ戦闘だったんで、どれぐらい取れ高あるかわかんないけど、まあ、とりあえずここまでにね、切りのいいところまでにしていこうかなと思います。ご視聴ありがとうございました。よかったら次回もまた見てってください。それでは、失礼いたします。